誰もが忘れた最初の約束、さようなら。永遠はここにいる。あの日のまま、ここでずっと君が来るのを待っている。遠くからじゃなく隣で僕に話しかけてきたんだ。そこにいたんだって。親の心を持たずにおられるあなたにはこの愚見理解できますまい。師匠が俺の親父なんだって言えるような、そんな奴に俺は誰？お前は世話の焼ける息子だよ。絶対誰も口にしてはくれないって思ってた。トール、お前と一緒にいたい。お前じゃなきゃ嫌だ。いつだって優しさを、ぬくもりを、嬉しさを分けてくれた。君は俺の母さんみたいな人だった。本当は私だって願っていたんです、不変を、変わらない思いを。けれどもう立ち止まらないって決めたから。お母さん、私行きます。これから俺たちそれぞれの日々を生きていくけど、ふと君を思う。元気でいるだろうか。泣いたりしていないだろうか。笑ってくれているだろうか。君は今日も幸せだろうか。みんなに愛されてんだよ。君に会えてよかった。ありがとう、トール。ありがとう。行ってきます。頑張ったね。